はいどうもこんばんは、電長川直です。ただいま滋賀県から帰ってきまして、今時間がですね9時半ですね。というわけでオープニング撮ってる時間がないんで、早速ちょっと店内行きましょう。9時半まで打つことがもうまんまないというかあれなんですけども、あぼちぼちやっぱ多いですね。ここすごいっすよね。41階。あどうも名刺置いてある、ありがとうございます。41階、やばいな。多分朝から売ってるんでしょうね。すげえガチ盛りだ。こちらの反対側というか後ろの鼻もこういう感じで3箱で出ているということで、結構ね、まあ、9時半過ぎてるんで空き台は結構あるっすね。空き台あるっすけど、まあ今日は結構回収ついてますね。3921で3箱。その辺のお客さんはもう多分流されて変わってると思うんですけど、ビッグ29の31、レギュラー31で出ているということで、どうしようね。でもちょっと1、2、3、4、5、6、7、8台。8台か。3分の1ぐらいで設定入ってる感じになってますね、今日ね。どうしようかな、もうレギュラー先行台いきます。とりあえずこの台、今が6057で、ビッグ21のレギュラー22で、ガストもまあ悪くないですね。とりあえずこの台から出しようと思います。9時半なのでもう多分87分間回せないので、まあ閉店ぐらいまでは打とうと思いますので、よろしくお願いします。とりあえず時間21時34分ですね。ということで閉店が何分だったかな、10時の。まあ今日はまあ時間気にせず最後まで打ちましょう。しょうがないこれはもう。ということで、いやかなり出てる台がありますね今日は。ビッグ41もレギュラー25か。多分あれ結構朝一ぐらいから粘んないとあんなん出ないと思うんで、朝一ないしは昼一ぐらいかな。なのでまあわざわざ来てくださって本当ありがたいですね。ビッグ40回超えるってやっぱねなかなかないですからね。おっしゃー、投資が1本327ゲームさあビッグスタート、あります。幸先はいいですなこれ。さて電飾つけるか。おしおし、眩しい。よしこれでいいや。さあ花は誓るね、どんな時間から始めようとも。これ花々なんですね、なんだかんだね、これが一番落ち着きますよね。というわけでビッグ終了です。スイカはゼロ。さあ連チャンあるか。さあなんとか200ゲーム以内までには欲しい。ほいよいしょ。おっしゃー137ゲーム、早いよ。レギュラー、あー目がスパスパする。ランプ右ですね。ふぅレギュラー白です、ランプは右でした。いいよ、200ゲーム以内に来たよ。こういうね、数珠連、ああ、数珠連じゃねえわ、数珠連ね、数珠連が大事なんです、はなはなは。たとえ87ゲーム以内に来なくても、数珠連させていけば、させ続ければ、全然1000枚とか1500枚出ますからね。
ゴッドが、あ、連チャンしてるというか1000天井かな、1500、あ、天井だな、ループしてんのか、おっしゃおっしゃ、綺麗、今日も綺麗、72ゲーム、ここは情熱の赤でいきましょう、情熱 OK、 72ゲームビッグです、いいよ、こういう連チャンなんよ、やっぱり今のスロットに大事なのはこれなんやって、やっぱり AT とか ART とかありますけどね、いろいろ新規準備出てきてますよ、やっぱりねノーマルタイプにはね勝てないんですね、自分でこう連チャンの波をね作り出すというこの快感はやっぱね AT、ART 機には出せないんじゃないかなとこう思うわけですよ、私は常々鼻鼻を打つときは特にこう自分でやってやった感はやっぱありますよね、まあでも AT 機でも300とか乗っけたらやってやった感はあるな、引き分けでお願いします、今日は今回に関してはもうねこの勝負、引き分けでお願いします、いやどっちもいいな、でもな決めきれないね、はい、ビッグ終了です、スイカ1回揃ったかなぐらいの記憶力、どうも電車可能です、チェリーだったかな、2回ここはフラッシュしたのを覚えてるんですけどね、なんか変なこと喋ったんでスイカ揃ったかな、チェリーだったような気がするけどな、まあいいや、おっしゃ54ゲームビッグボーナス OK、 じゃあ おじさん箱使っちゃおうかな、これがねまた投資一本ってのがいいっすよね、いや楽しいなやっぱな、ビッグシロです、スイカは1回いい感じで出ております、はい、いやー楽しい、今で3連チャンか、こうビッグビッグと来るのがいいっすよね、おっしゃ、あーめっちゃ綺麗やった今の NDI5 ゲーム、ずっと見てた俺、左なーレギュラー全然いいです、ランプ左、よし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 、ランプ左っす、オッケー、さあ205か、意外と早かったな、もうちょいハマると思ったんですけどね、400ゲームぐらいは、いややっぱこの台いいわ、はあすげえ万枚っすかね、2万枚あれやね、あいかん、90ゲーム来た、100ゲーム以内にゴスロ番長が22箱流したという情報のあと、96ゲームレギュラ
ゴスロ強いなここバンチョウ2っすか、サラバンっすか、あ、サラバンで22200、すげえな、だいぶスラッシュ引いたんでしょうね2万枚ぐらいあんのかな、一箱1000枚だとして、すげえ、レギュラー白です、ランプは右だったと記憶しております、もう数十秒前の記憶がもうね年々薄まってきてますけども、多分右だった気がするけどな、レギュラー3回引いて右2の左回みたいな感じでしょうか、まあもはやねもうこの時間になってそんな設定するとかがもう意味はないですね、22時25分ですね今、あと20分ぐらいか、ここの20分大事よ本当、ビッグ一発でも引けりゃ多分逃げ切れはするはず、いやー引かなんかーこれ、やべえあと1分しかないんやないこれ、やばやばし、やばいよこれ、ちょっと直前で10秒前ぐらいかぐらいに近んないかな、これうわもう誰もいねえから結構声が綺麗に聞こえますねこれね、なんかいや怖いな、この機械の音がもう響き渡りますもんね、まあ完全に窓紛の ART 中の音が、またまたご冗談、さあ10時45分ですね、というわけで、閉店ですね、10時45分になりましたので実戦終了しようと思います、詳細な結果は後ほどです、ありがとうございました、本当にありがとうございました、はい実戦終了です、お疲れ様でした、早速結果の発表なんですけども、ちょっと詳細なデータをちょっと取り合わせたのでこの辺にねテロップで出しておきます、まあ、こんな感じで、まあ、700、800ゲームぐらい回して、ビッグ3回ぐらいかな、でレギュラーが3回ぐらいかな、いけました、で投資が47枚の回収がこちらですね、318枚ということで、計算することの、プラスが271枚という感じで、今回も勝利することができました、ありがとうございます、というわけで今回の、店内状況なんですけども、まあ、結構9時半以降に来て、まあ設定ありそうな台が8台ぐらいはあったので、でまあ、それ以外にも、まあ、あの回ってない台はあったので、まあ、8台以上は結構ね力が入っている台があるんじゃないかと思われます。はい、というわけでね、ドラゴン花々が好きな方はぜひグランドセビア小賀店さんに来てみてはいかがでしょうかというところで、今回の楽園天国この辺で終了しようと思います。ご視聴ありがとうございました。シンプルに。